リコメソッド創立者のリコです。私は普段からあまりその自分の学校の生徒さんの親御さんに対してプレゼントをするとかいうことはあまりないんですけれども、去年の暮れ、クリスマスプレゼントということで、あるお母様に、私の使っている大好きな化粧品を差し上げました。で、その時に彼女にもね、私ご本人にも申し上げたんですけれども、お宅のお子さんは一番今年伸びたと。で、それは、その、まあね、彼がすごく頑張り屋さんとか才能があるとかそういうことじゃないんですよ。そういうことじゃなくて、これは一重にあなたが親として環境をもうこの上なく整えてくれて、それで学校がすごく仕事がしやすいようにしてくれた、その結果だから、もうあなたみたいなお母さんが持っているといいなと思ってすごく嬉しかったですってことで、プレゼントを差し上げたんですけれども、どういうことかっていうと、まず、急なキャンセルをしない。だから子供は今日行きたくないな、キャンセルしたいなっていう甘えがもう出てくるわけがない。そういうことがもうオプションでないので。で、もし家族で旅行行くとかそういうことがあるんだったら、もう3週間ぐらい前からちゃんと連絡をする。で、こちらの連絡事項オフィスからこうやってメールが行ったら必ずお返事をする。で、子供はレッスンに来るときに疲れてないし、準備ができてるし、宿題も済ませてるし、もうやらないといけないことを親がきちっとルーティンに入れてやってるわけですね。で、そうなると、まあ子供がちゃんとレールの上を走ってるってそういうやりやすさはもちろんあるんですけれども、子供も親がそうパッと対処するのを見て、あ、これはやっぱりリスペクトしなきゃいけない学校なんだなっていうのが分かってくるわけですね。もう簡単なことなんですけど、それがレッスンの第一歩なんです。そういうことがちゃんと家庭の中でこうやって浸透していれば、何も私たちが頑張って言うこと聞いてってこうやって説得しなくても済むわけですよ。で、最終的にはそれはそのお子さんのためだから、お金を払ってて、そのお金をドブに捨てないようにするためなので、OK なはずなんですけれども、なんか他人任せになってしまったり、まあこれぐらいはいいかと思っちゃったりとか、一貫性がない、親御さんとして。ですから、たくさんの生徒さん見てきましたけども、いつも成功例って言うとこれです。親御さんが、まあピアノだから、まあオフィスだから、まあリコの助手だから、秘書だからっていうふうな、人をこう、その人のその格によって、態度を変えるってことを知ってない方、リスペクトをちゃんと持てる親御さんっていうところのお子さんは、本当にすくすく伸びます。何の問題もなく伸びます。もう彼女にはね、本当に誰も言わないでよって言ったんですけれども、あなたにしかあげてないのよっていうふうに言ったんですけれども、そういうプレゼントができる相手、そういうお父さんお母さんにもっと巡りたいなって思います。